スーさんのアウトドアライフ。どうもすーです。いつもご視聴ありがとうございます。今日はですね、またキャンプなんですけども、私の地元の埼玉にあるですねキャンプ場に向かっております。毎度おなじみの友人とですね、キャンプが好きな友人と今回もですね、一緒に、それぞれソロではあるんですけども、キャンプに行こうということになりましたので向かっております。またですね、今日はいつもね予約をしなくてもいいキャンプ場に、よく行ってるんですけども、埼玉ですよね、寄居町の川崎河原であったりとか、嵐山のですね学校橋、河原だとか、そういったところに行くんですけども、今回はね、事前に予約が取れまして、予約が必要なキャンプ場に、向かっております。どちらに向かっているかと言いますと、桃月園というのかな、ピーチムーンっていう風な呼び方もしてるみたいなんですけども、そちらへ向かっております。あとですね、ちょっと心配していることとしては、天気予報では、ちょっと風がねちょっともしかしたら強いんじゃないかというような、予報も出ているような感じです。風が強いとね、何が怖いかというと、焚き火をするとですね、区画されたサイトではあるんですけども、それぞれが近いので、その焚き火の火の粉が、飛んだりですね、飛ぶだけだったらいいんですけど、隣の、キャンパーさんのテントとかね、人がいる方に火の粉がね飛んでしまったりとか、そういったね、ことがちょっと心配されるので、焚き火をしたいんですが、様子を見ながらということに、したいと思っております。
ただね、桃月園のいいところは薪がですね、売ってるんですけども、使い放題っていうプランがあってですね、確か2000円ぐらいだったと思うんですけど、たくさん薪があって、そちらの方のね、サービスを利用すると焚き火し放題というような、ことになりますので、できたらそちらでしっかりと焚き火をしたいなと考えています。それではレッツゴー。あれ、猫。ほい。猫ちゃん。どうした。あれ、どうしたね。おいで。あ、来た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 。
ません。了解です。ここにたどり着くまでに時間かかりすぎだよ。じゃあ
で辛いでしょビールに合うでしょいただきました。牛タンです。やばいねこれ。絶対うまいやつだよこれ。いただきます。よし。うまい。うまい。最高だな。片目がちょっとあれ片目さっきあそこにいたこうやって呼んだら来たの8分急に熱くなってきた。よいしょ。いいね。あ、違う猫だね。した。風がずいぶんね収まってきた。
She puts her hand in mine. We wanna taste the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. はい、今ですね、桃月園キャンプ場の、駐車場に、来ております。撤収作業を終えて、これから、家に帰ろうと思います。まあなかなか風も最初ありまして、焚き火もなかなかね大丈夫かなと心配になりましたけども、夜になるにつれて風は収まってですね、最終的には、すごくね寒くて寒いながらも過ごしやすい、キャンプでした。ナイスキャンプでした。ではまあこれでね、今友人とも別れましたので、自宅に帰りたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。それではまたね。